はい、今回ご紹介させていただくのは愛媛県伊予郡戸部町のビルダーさんですね。木田ウクレレワークスさんによるハワイアンコア材を用いたテナーモデルですね。CL 番号044をご紹介させていただきます。以前もですね、木田ウクレレワークスさんにですね、このハワイアンコア材を用いたテナーモデル作っていただいたことあるんですが、今回のテナーをですね、結構グレードの高い非常に木目のいいですね、ハワイアンコア材を用いていただいておりますね。で、あと今回はですね、ピックアップをつけていただいておりますね。ピックアップ付きのテナーっていうところで、アンプ出力ができるっていう部分でもライブやスタジオでもですね、もちろんお使いいただける一本ですし、やっぱテナーっていうところでソロべきプレイヤーにもやっぱおすすめしたいモデルですね。はい、お伝えしたようにですね、ハワイアンコア材ですね、4A グレードの、ハワイアンコア材というところでですね、一番いいもので 5A とはありますけれども、こちらもですね、非常に、4A グレードですけど、非常にこう木目が良くてですね、光の加減で本当にトラメもいっぱい出ているっていうところですね。サウンドホール周りにはですね、アバロンの、ロゼッタが入っております。でヘッドの付け板にもハワイアンコアですね、こちらも非常に美しいですね。でこちらキダウクレルワクソンのロゴが入っておりますね。でこちらの搭載ペグはですね、5等製の UK12 というペグを採用しておりますね。でこちらネックにはアフリカンマホガニー材を用いておりますね。でシバントブリッジにはマッカーサーエボニー材を用いております。シバン上のポジションマークはアバロンですね。はい、でピックアップですね、エンドピンジャックの仕様になってますけれども、搭載ピックアップはですね、フィッシュマンの AG ユークっていうのを採用しておりますね。いわゆるパッシブタイプの、電池がいらないタイプなので、アンプにつなぐだけで駆動するタイプですね。はい、個人的には結構木田さんのテナーはめちゃくちゃ一押しで、同じく木田さんのコンサートモデルよりも結構音量感もやっぱ増しますし、パワフルでパンチが効きながらも本当こう深い鳴りが鳴ってくれるので、個人的には、テナーは一押しですね。木田さんのウクレレはカマカのブラックナイロンが初期搭載でもありますし、ボディの形状的にも、カマカの形状をですねベースに作っているビルダーさんなので、どちらかといえば優しめでこう深い鳴りが特徴的なんですが、やっぱこのモデルに関してはこうやっぱハワイアンコア材というところで音にこうプラスアルファの明るさを出してくれてる感じと、シバンブリッジエボニー材というところで、サスティーンも稼げていて、本当にこう弾き心地も抜群ですし、ちょっとテナーユーザーとかよりこう高い演奏性を求めてテナーを探している方には、このモデルはめちゃくちゃおすすめですね。非常にこの音のまとまり感もありますし、弾いた時のこの音の粒立ちっていうのもはっきりしていて、なかなか素晴らしい音を出してくれるんじゃないでしょうか。ハイフレットにおける音の伸びも、本当に素晴らしいですね。表面はツヤのある外観で、ものすごいいっぱい装飾がついてるわけではなく、シンプルな外観っちゃ外観ですけども、本当にこう木目を生かした高級感のある外観とですね、やっぱピックアップついてくれてるのは非常に嬉しい仕様というか、王道ハワイアンコアでテナーでエジーク付きっていうところで日本人のビルダーさんのウクレレの中ではかなりお買い求めやすい価格設定にされてるっていうところも木田さんのウクレレの魅力ですよね。どちらかといえば結構こうボディサイズはちょっと大きめで、結構がっしりしたホールド感っていうのはやっぱありますけど、ネックも非常にこう薄くて弾きやすくてですね、もうテナーを探してる方にはシンプルにおすすめしたい、そんなモデルですね。ピックアップ付きの、ハワイアンコアのテナー044、ちょっとこれは早い者勝ちという感じですけれども、ぜひぜひご検討いただければと思います。Thank you.